あ、デイバイデイズです。そう、休止中にね上がりました。私とあなたのデイバイデイズ、デイバイデイズ、あれかな、かっこいい、かっこいいよマジで。聞いたかね、めっちゃうまい、うまい気がする。ちょっと待って、一回聞こう。コスメのノリが、あ、お、めっちゃ頑張ってるからね。ちなみにどこからだ。あ、それでこそなんだ。おお、これでこそなんだ。この痛みが愛を語ってる。ここまでやんないと。どうかしちゃってやる。流れる血も涙も気も耐え、大身も大さえも。すべてが好みの好みの求める望みと誇り。あ、ちょっと恥ずかしいかもしれない。塗り替える精神。コスメのノリが悪いならこの世のガラスをすべて砕いて回ってしまうとかね。このわけのわからない忠誠心こそが。今日も二人で妙な隠し事。気がすんだら目覚めてすぐ。私とあなたのデイバイデイ、デイバイデイ、これまで酔った調子で述べた好きと言ってない。デイバイデイバイデイバイデイ、一体何度やったんだろう。かまってる。おお、かっこいい。こんな感じだっけ。マジで、はい、口言葉だったね。彼氏の柔道は歌わないの。結局は積み重ね簡単に、その心も絶対強制食べるランディブ。なんかあれだよね、いいよね、配役が、配役がいい。うん、誘われた。どんな感じだっけ、遡っちゃおう。クロエとのメッセージ遡っちゃおう。ラプラス、一緒にこれ歌わない。坂又がメンヘラやりたい。我が輩めちゃいいワン。こいつクソごじってんだけど、我が輩このメッセージの時めちゃいいワン。マジやった、嬉しい。元気クソ高くて、草早口すぎて絶句してる。難しすぎる。曲はかっこいいな。クソむずい。マジクソむずかったけどね、ガチで。てか本当に、ちなみに、マジ、くっそ難しかった。調べよう、歌詞。デイバイデイ。どこだった、どこだっけ。ここが本当に難しい。流れる血も涙も息も絶え、大身も大さえも、すべてが好みの好みの求める望みと誇り。ここが本当に、もうマジ、難しい。うんってなってた。なんかね、収録マジ半もうずっともうってなって、もう4日ぐらいかかったわ。ちょっと小分けにして、何回リテイクしたの。ちょもうえぐいっすよマジで。じゃもうね、えぐいっすよガチで。今度歌うぐでお願いします。バカが無理に決まってる。だでもね、なんか最初新人が出してきた原曲の感じ、私気づいちゃった、ついちゃった、その体を見つめた瞬間と感情と何なの何の何みたいな。でもなんか次上がってきたのが低い声の方で出してきて、ほっとかっこいいな、びっくりした。どこもめちゃくそ高かったんだよな。あ、どこを比べたって全部段違いなの。そう、え、どこが一番高いんだろう。ねえねえ、つまらない、それだけつまらないよ、あなたの髪や恋をきっと感じたいのに。ここがもうえぐいやろって。え、でもね、高いのもめっちゃ良かったんだよな。すごかったもん、身長縮んだ。かまんねえ、そんな半月が身長とかって、マジで。で、あ、やばい、19時になっちゃった。みんなまたね。今日明日ぐらいからもうちょっと配信再開しますんで、今日はこの辺で。バイバーイ。君の相葉がドキュンドキュン走り出し、バキュンブキュンかけてゆくよ。こんなレースは初めて。